皆様、本日はお忙しい中、たとえあなたを忘れても制作発表会見にお越しいただきまして誠にありがとうございます。それでは早速、たとえあなたを忘れても出演者の皆さんに一言ずつご挨拶をいただきます。それでは堀田さんからお願いいたします。はい、皆さんこんにちは、河野ミリ役の堀田真由です。本当に日々キャストスタッフの皆さんとワンカットワンカット丁寧に作品を作っています。今日は本当に第1話が出来上がって、まずはここにいらっしゃる皆さんに一足先に受け取っていただくことができて本当に嬉しいです。今日は短い時間ですがよろしくお願いします。ありがとうございます。続いて萩原さん、お願いします。こんにちは、青木空役の萩原陸です。本日はお集まりいただきありがとうございます。短い時間ですがよろしくお願いします。ありがとうございます。続いて風間俊介さん、お願いします。心療内科の医師遠山保を演じます風間俊介です。僕もですね、一足先に1話を見させていただいて、すごく透明感があって、そしてヒーリング効果がある、心を優しくしてくれる物語だなと思って、第1話を見ていました。本当にですね、皆さんの心に染み渡る物語、しっかり受け取っていただけたら幸いだなと思います。本日はよろしくお願いします。続いて岡田さん、お願いいたします。はい、藤川さな役を演じさせていただきます、岡田結衣です。皆様本日はお忙しい中お越しいただきありがとうございます。よろしくお願いします。続いて畑さん、お願いします。はい、宮下茜役を演じます畑芽衣です。日々素敵なキャストスタッフの皆様に囲まれながら素敵な時間を過ごさせていただいております。茜役を愛していただけるように頑張りますので、放送を楽しんでいただけると嬉しいです。今日は短い時間ですがよろしくお願いします。続いて松井さん、お願いいたします。はい、森あゆみを演じています松井玲奈です。会場の皆さんがすごいいっぱいいろんなボードを持っていらっしゃって、すごくこの作品を楽しみにしてくださっているのが伝わってきてとても嬉しいです。今日は作品のお話をして皆さんと楽しい時間を過ごすことができたら嬉しいなと思います。よろしくお願いします。続いて森さん、お願いいたします。はい、マリアを演じさせていただいております森かすみです。半年前まで私はあそこの MC の席の立場にいた人間なので、今ここに立っていることがすごく緊張しているんですが、この作品に、参加できた嬉しさなどをお伝えできればなと思っております。本日はよろしくお願いいたします。皆さんありがとうございました。さあ、それではここで新ドラマたとえあなたを忘れてもの概要をご紹介いたします。脚本は唯一無二のラブストーリーテラー浅野妙子さんです。ピアニストの夢を諦め東京から神戸に引っ越してきたミリ、音楽教室のピアノ講師という職はあるものの収入は乏しく、社会の役に立たない自分にため息をつきながら毎日をやり過ごしていました。そんなミリが大好きなメロンジュースをきっかけに出会うのがキッチンカーを運営するソラ。ソラは記憶障害を抱えており、自分が自分であることの証となる過去を持たないのですが、ミリはソラの素性も知らぬまま次第に惹かれていき、大切なものを失いながらも懸命に生きる男女が運命的に巡り合う切ない物語を神戸ロケの美しい映像とともにお届けいたします。10月22日日曜夜10時スタートの新ドラマたとえあなたを忘れてもにぜひご期待ください。さあ、それでは出演者の皆様にこのドラマについてより詳しく伺っていきたいと思います。ドラマのクランクインからおよそ1ヶ月半が経ちました。実際に撮影してみて、このドラマの見どころを教えていただけますか。まずは堀田さん、お願いいたします。はい、そうですね、まずはやっぱりミリとソラの恋の行方がどうなっていくんだろうっていうラブストーリーではあるので、2人の話はもちろんなんですけれども、やっぱりこの2人を取り巻く本当に素晴らしいキャラクターの皆さんのこうそれぞれがみんななんかこう迷ったりとか悩んだりとかしていて、それぞれに人生があって
で、なんか人と人とがこう混じり合うことで、なんか自分たちの居場所を見つけていくっていう希望になる作品だなと日々、はい、思っております。ありがとうございます。続いて萩原さん、いかがでしょうか。そうですね、やっぱ現場に入ってからも本当にキャストの皆さんもスタッフの皆さんも、なんか本当一つ一つのシーンにおいて、なんか本当により良い作品にするためにこうしようああしようっていう、なんかアイデアだったり熱量だったりっていう、なんか本当に絶えない現場だなと僕自身もすごく感じていて、なんかそこはすごく刺激的でありますし、よりなんかやっぱこういいものにしたいなというのを日々考えながらこう現場に臨んでいて、それがなんかこうやっぱ映像を通して少しでもこう見ている方に届けばいいなと思いますし、なんか本当にそれが届くことを切に願って日々やってる作品なので、その丁寧さだったり隅々な部分までなんかこう楽しんでもらえる作品になってるんじゃないかなと思ってます。ありがとうございます。さあ続いて、堀田さんと萩原さんは4度目の共演ということで、少し気恥ずかしいとのことでしたが、岡田さんからご覧になって、はい、お二人のこの雰囲気というのはいかがでしょうか。そんな見ないでもらっていいですか。ごめんなさい、手ぐらいっていうかおかしいんですけど、それもめっちゃ雰囲気いいです。柔らかすぎて、信憑性ないですか。あれおかしいな。すごい現場に行くのが楽しみになるぐらい、そのぐらいお二人はじめいろんなキャストさんスタッフさんが本当に素敵な作品、素敵な現場を作ってくださってて、なんだろうな地元の一面みたいな感覚で毎日楽しく撮影させてもらえることがなんか嬉しくて、本当になんかずっといい意味でふざけてますね。二人とも本当に最高です。すごくいい空気なのが伝わってきましたが、いかがですか。とっても真面目にやってます。真面目にやってます、ね、やめてくださいよ。本当にちょっと二人の意見がちょっと割れてます、ね、とっても真面目にやってます。怪しいですね、仲いいですよね、なので大丈夫です。はい。さあ続いてまいります。松井さんは堀田さんとの同じシーンが多いということですが、はい、現場での雰囲気はいかがですか。堀田さんは初めましてで、私は、はい、初めましての時にもうすっごい元気な声でおはようございますって言ってくださってあ、なんて元気な方なんだろうって思ったんですけど、その私が演じてる歩美という役はミリと対峙する時は結構高圧的な場面が多いので、こう堀田さんのちょっとしょんぼりしてるというか元気のない姿ばかりを見ていたんですね。なのでやっぱそのおはようございますのギャップだったり、1話を見せていただいた時に他のシーンでミリちゃんってこんなに表情豊かだったんだっていう衝撃があって、なのですごく堀田さんのキラキラした部分も出ながら、そういうちょっとシリアスというか寂しげな部分も楽しんでもらえる作品になっていて、今日も可愛いですね。堀田さんはその実際撮影現場でかなりこう松井さんに叱られたりということがあると思いますけれども、はい、そういう時はしょんぼりしてしまいませんか。大丈夫ですか。そうですね、もうほとんどシーン的にしょんぼりしてるシーンなので、もう一日中ご一緒させていただく日はずっとしょんぼり、ずっとしょんぼり叱っていただいてという感じですね。なるほど、切り替えとかはちゃんとできますか。はい、大丈夫です。大丈夫ですか。おはようございますと、あと帰るのがめちゃくちゃ早いんで、はい、私準備が早い、切り替えは、はい、ちゃんとできてます。なるほど、ありがとうございます。さあそして森さんは先ほどもお話ありましたが、はい、今回初のドラマレギュラー出演ということですが、はい、実際いかがですか、ドラマの現場というのは。いや、今まではバラエティとかそういうお仕事が多かったので、ドラマの現場っていうのはまたちょっと雰囲気が全然違って、そこに緊張感を覚えてたんですけど、ただ私結構最初は一人のシーンが多くて、でミリとずっと電話をするっていうシーンがずっと多くて、ミリの声だけでずっと共演みたいな感じだったので、ちょっと最初は孤独ではあったんですけど、初めて堀田さんとご一緒するシーンがあった時に、堀田さんがこうおもむろにこうピアノを
空き時間に弾いてらっしゃって、そしたらその周りにスタッフさんとかがもう集まって、なんてあったかい現場なんだと思って、そこで一気に緊張がほぐれて、あ、なんてあったかい現場なんでやりやすいなというふうに思いました。なるほど。やっぱりその初めてのドラマ出演、レギュラー出演となるとかなり緊張すると思うんですけど、皆様もね、初めてのドラマ出演という時代もあったと思うんですが、何かこう森さんにアドバイスといいますか、こうしたらちょっとほっこり落ち着けるよというものがあれば、どなたか何か教えていただけますか。あ、風間さん。いや、裏で喋ってたんですよ。こういう時にやっぱり女優さん、俳優さんっていうのを岡田さんが一番分かってらっしゃるし、どんな大先輩なんじゃないですか。ちょほんまに怖いこの現場。風間さんに本番始まる前に、この1時間だけは岡田さんすいません、女優でやらせてもらっていいですかって言われたぐらいちょっとふざけてたので、はい、いや、風間さんぜひ代表して。じゃあ森さんはどちらに伺いたいですか。いやいやいや、岡田さん、風間さん、どちらも聞きたいですね。どこら、まえちゃん、まえちゃん、主演のキラーパスがどんどん回ってますが、女優代表で堀田さんどうでしょうか。聞きたい。なんか例えばクランクインする前にやることとか、はい、クランクインする前にやること、でも私はあんまり気負わずにちゃんと寝る、うん、あ、睡眠時間、なんか台本大丈夫かなとかやっぱなっちゃうじゃないですか。じゃなくても寝、とりあえず寝て現場に行って大きい声でおはようございますって言ったらいいのかなって思います。なるほど、ありがとうございます。挨拶からやりましたね。ありがとうございます。風間さん、岡田さんはよろしいですか。アドバイスは聞きたいです、ね、うん、この場ではなくおいおい裏で気になりますけれども、わかりました、ありがとうございます。続いてですね、今回ロケ地が神戸ということですが、神戸で何かおすすめの場所や食べ物などは見つけましたかということで、畑さんいかがでしょうか。はい、神戸フランツって知ってますか。神戸フランツ、はい、はい、神戸限定の壺に入ったプリンなんですけど、めちゃくちゃ美味しくて、神戸から東京に帰るたびに買って食べてますね。あ、そうなんですね、はい、お気に入りスイーツ、はい、お気に入りスイーツが見つかりました。あとずっと風間さんたちと餃子ね、食べに行きたいって言ってますね、はい、堀田さんが気になる餃子屋さんがあるって言って、はい、でみんなでそれに大盛り上がりしてるんですけど、まだ行けてないんですよ、はい、なのでなかなか忙しくて、それをね、それ行きたいですよね、心の糧にね、うん、なんか味噌だれなんですよね、はい、神戸は美味しそう、それね、行きたいですね。その時はもう皆さんで一緒に大餃子パーティーしたいなって。大餃子パーティーを。大餃子パーティー、なるほど、楽しみですね。さあ、そして風間さんもね、そう、神戸で何かお気に入りが見つかったりはしていますか。本当にですね、皆さん見ていただいたら分かると思うんですけれども、行く先々、撮影する先々の景色っていうのがとても美しくて、そしてやはり神戸は坂があったりすると思うんですけれども、その坂を少し登って街を見下ろすところから撮影をしてたりとかすると、本当にすごい素敵なところだな、この素敵な景色の中で素敵な透明感のある物語を紡いでいけるっていうのは幸せなことだなと思って、やはり行った先々特別な場所となってますね。それは映像にも映し出されているということなんですね。皆さんにも一緒に共有していただけるかと思います、はい、ありがとうございます。さあ、さて本日は今回の主題歌を歌っていただいておりますゆうかさんにお越しいただきました。早速ご登場いただきましょう。ゆうかさん、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。それではどうぞお座りください。さあ、今回優香さんのクリスタルズが主題歌となっているわけですが、この曲はどういった思いを込められたんでしょうか。歌詞を書くにあたって脚本を読ませていただいて、すごくこうなんか透き通るような情景が浮かぶような脚本だなと思ったのですが、記憶とか夢とか愛とかそういうものって全部こう触れられないし目に見えなくて、でもそういうことを曲の中で描き出せたらなと思って、そして今という瞬間瞬間のその輝きとか、あと
こうミリちゃんとか、なんか自分が透明なんじゃないかってこう思ってしまうようなことがあっても、こうクリスタルのように他から外から見たらすごく輝いてるんだよっていうことが伝えたいなとか、そんなことを考えながら歌詞を書きました。してしまう Can you tell me 今は夢じゃないといいな。夜が明けても変わらないでね It's been 揃いの言葉手のひらに隠した忠誠実までもこうしてはいられない分かってるはずなの But please don't let me go Crystals are made out of miracles 忘れるとしても It's I should be found 愛の歌を奏で続けているの場面か君の目にも映る Can you tell me 今は夢じゃないといいな。ゆかさん、素敵な歌をありがとうございました。ありがとうございました。さあ、皆さんもゆうかさんの歌をお聴きいただきましたが、いかがでしたか。堀田さん、いかがでした。はい、もうこんな目の前で特等席で聴かせていただいて、なんかこう鳥肌が立ちました。すごくもうゆうかさんのなんか透き通るような歌声の中にでもこう力強さがあって、なんかこう聴いているだけでそれぞれのキャラクターたちがこう生きているのがこう浮かんでくるというか、で私も今台本でこうセリフを覚えるときにクリスタルズを聴きながらセリフを実は覚えていて、それとすごくなんか世界観に入れて、なんかこう毎日頑張れているので、本当に素敵な楽曲をありがとうございます。さあ、続いて風間さん、いかがでしたか。本当にクリスタルのように当たる光の角度によっていろいろなんていうんですかね、光り方が変わる、そんな風に感じる楽曲だなと思って、その始まりだったりサビだったり本当に多面的な色が見えて、なんていうんですかね、今堀田さんが言ってたみたいにこのドラマを見てくださる方もこの作品が終わった後もクリスタルズを聴くたびにこのドラマも一緒に思い出してくれるんだろうなと思うと、セットで本当に一つの作品として受け取っていただけたら嬉しいなと思います。ありがとうございます。さあ、ゆうかさんの主題歌によってドラマの魅力もさらに引き立っておりますので、こちらもぜひご注目ください。ゆうかさん、本当に本日はありがとうございました。皆様拍手でお送りください。さあ、ここで質疑応答に参ります。まずは事前に X 旧 Twitter にて募集させていただきました質問にご回答いただきます。まずは堀田さん、萩原さんに質問です。演じられている時、お互いのどんな仕草や表情などにキュンとしましたか。
という質問が届いているんですけれども、少し恥ずかしいかもしれませんが、ぜひご回答をお願いいたします。どうですか？多分なんかキュンとかじゃないんですよね。なんかいやでもまあまあ分かるよ、分かるよ。あの役としてはキュンがあるんだけど、二人こうリクと私っていう感じだとなんかソワソワしますね。そのちょっとキュンキュンするシーンをしているとちょっとソワソワ恥ずかしくなってしまう。なんか急に喋んなかったですね。確かに無言になる瞬間がありますね。あるんですよ、無言になったりとか。でも空目線でいくと、はい、あのこれ本読む前だと全然ちょっと想定してなかったというか、まあ、あの想像力不足なのかもしれないですけど、あのキッチンカーが若干高いんですよね。こうだ基本的にキッチンカーを介してミリと喋るときって、はい、基本的にこうちょっと縦関係というかこういう目線になるので、はい、なんか常に上目遣いにたまに見える瞬間があって、はい、こう別に普通に喋ってるだけなんですけど、なんかちょっとあれですよね。ちょっとなんかそこでちょっとグッとくる増しますよね、こう。なるほど。みたいなのをなんか撮影に入ってからなんかふと思ったことあります。じゃあありますぜひ。キッチンカーやっぱ運転する男性の姿ってかっこいいなと思いますし、はい、なんかそのソラクが結構大きいね、あのキッチンカーを運転してる姿がすごくかっこいいですね。私は横に乗ってるので、ミリちゃん横に乗ってるので運転する横顔を見れるっていうのは結構キュンポイントですね。なるほど。それもしっかりね、映像でも映し出されていますもんね、はい、さあ続いての質問です。キャストさんたちの間で流行っていることはありますか、ということで。そうですね、あのやっぱり神戸グルメ、昨日何食べたっていう話ですごい盛り上がるんですけれども、あの畑さんが小麦粉好きなんですよね。そうなんです、小麦粉大好きなんです。もうパンに目がないっていうので、はい、やっぱ神戸パン美味しいですから、はい、どこのパン屋さんが美味しいのかって言ったら使ってる小麦粉まで教えてくれたんです。すごい。美味しい小麦粉がね、はい、あるんですよ。だからもう本当にパンのことはいつでも畑さんに聞いたら、はい、神戸のベーカリーは聞けるんで、はい、すごい。畑さんが今お気に入りの神戸のパン屋さんってどこかありますか？まだ全然行けてないんですけど、あの昨日もパン屋さん行きましたね。ちょっと名前忘れちゃったんですけど、あ、はい、あの必ずそのパン屋さんの塩パンを買って、そのパン屋をこう評価するっていう。塩パンはもうシンプルですから、塩パンが一番評価しやすいんですね。なるほど、はい、すごい、もうパンのプロのようなご回答ありがとうございます。さあそしてですね、たとえあなたを忘れてもを今後どのように SNS などで盛り上げたら嬉しいですか、という質問も来ているんですが、松井さんいかがですか？そうですね、あの神戸ロケなので、はい、ぜひあの場面を皆さんこうなんていうんですか、ロケ地に行って、うん、そのシーンとこう携帯の画面をバチッとこう、うん、合わせるみたいな遊びあるじゃないですか、はい、聖地巡礼してこの橋と人の画角がぴったりだみたいなところに行ってまた写真を撮るみたいな、そういう楽しみ方をしてもらえたら嬉しいし、楽しいんじゃないかなと思いますね。うん、もう間違いなく映えますしね、はい、神戸は。なるほど、ありがとうございます。そして畑さんはいかがですか？そうですね、最近あでもちょっと作品のテイストとちょっと合わないかもしれないですけど、あの TikTok とか流行ってますし、はい、あの可愛いお二人に踊っていただいてご自身はやらないんですか？私はいいですいいですね、はい、二人にいかがですか、お二人でちょっと踊ってみるっていうのは。クリスタルズ、クリスタルズの振りを作っていただいたりして、はい、萩原さんいかがですか？いや頑張ります。踊りはもう完璧に踊れますか？頑張ります。頑張りますっていうかねえ、なんで私踊りといえば、全然モノマネ入れてもらってモノマネ入れて、モノマネ好きなんで。いやモノマネがお好き。好き好きとかじゃないですよ、そんな。クリスタル別にあのしてほしいとは言わないんですけれども何のモノマネかだけは教えていただけますか？何のモノマネですか？モノマネっていうかあの、はい、あのひき肉くんが流行ってるじゃないですか、最近。そうですね、 YouTuber の。なんとなくですよ、なんとなく
ってやったらなんか異常に食いついてきてその朝7時とかにひき肉くんのモノマネするんですよ。すごくないですか。すごいですね。ちょっと作品のテイストと違いすぎるんで。そうなんだ。だいぶちょっと違いますから。真面目にやってますから。真面目にやってるんで。素晴らしいですからね。なるほど。森さんいかがでしょうか。はい。もうなんか大体今のでかなり出てしまいました。すみません。落ち着いたかなって思ったんですけど、そうですね。もうでも TikTok も多分指導しますよね。多分。撮ります。撮り、私だけ撮った。私だけ撮ったしてるんです。してると思います。はい、私も撮った、はい、撮ったので多分皆さんも絶対やります、はい、絶対やります。何を撮ったんですか。なんか踊りました私。あら、踊ったんで多分絶対来ます。皆さん来ますんで踊るそうです。楽しみにしていてください。楽しみにしててください。あとミリが踊るの楽しいです。楽しみですね。そちらも楽しみです。堀田さん踊りの方は自信はいかがですか。大丈夫です。バレエやってたんで。おうわ楽しみです。違うか仮にね振り忘れちゃったとしてもね、うん、たとえ振りを忘れてもお上手。すごい。全部それでいこう。ずっとそれでいく。すごい。そういうドラマじゃないんだってそうだった。さあそれでは最後にですね、堀田さん萩原さんから一言ずついただきたいと思います。はい、本日はお集まりいただき本当にありがとうございました。本当に全キャスト全スタッフで隅々一つ一つのシーンをすごく丁寧に撮影してますので、ぜひなんかこうなんだろうな、1時間集中して見ていただけるのが一番嬉しいかもしれないです。嬉しいかもしれないですというか、なんかこうよし見ようって時にこう1時間いただいて、その時間じっくりと隅々まで楽しんでもらうのが一番このドラマの楽しみ方かなと個人的には思うので、なんかそんな風に、見ていただけたらすごく嬉しいです。そうですね、ちょっと冒頭と被ってしまうんですけれども、本当にキャストスタッフの皆さんと毎シーン毎シーン丁寧に言葉だったりとか物語を紡いでいます。ミリーの目線で見ても空の目線で見てもいろいろとこう出てくるキャストのそれぞれの視点で見ると全然その物語のなんかこうイメージでこう変わってくると思うので、そういった楽しみ方もできるのかなというふうに思いますし、本当に神戸という本当に素敵なロケーションの中、素敵な環境の中でお芝居させていただいていて、とっても私たちもすごく毎日励みになっています。そんな神戸のロケーションも楽しみに見ていただけたら嬉しいです。10月22日から始まりますので3ヶ月間応援いただけると嬉しいです。今日はありがとうございました。